しゃべくり松代始まるよ。こんばんは。11月28日月曜日午後7時ごろになりました、第57回しゃべくり松代の時間です。本日のパーソナリティは松代テレビ局の技術部長の福井がお送りいたします。そしてゲストはアマチュア落語家の、快楽亭京師さんにお越しいただきました。よろしくお願いいたします。どうもこんばんは。よろしくお願いします。こんばんは。なぜ私が京師さんをお呼びしたかと言いますと、松代オラホ寄せという、落語、地元の落語家さんが中心となって、出演される、そういう催し物が、松代ホール、ここの文化ホール、街歩きセンターからすぐ近くの、そうですね、はい、2006年から、はい、今から5年ぐらい前ですかね。あ、と言っていただいたんですね。はい、とても面白くて、一発でファンになってしまいました。あ、そうですか。それはありがとうございます。よかったよかった。ファンが一人でもいて嬉しいです。そうですか。はい、はい、とても面白かったんで、はい、思いっきり宣伝したいと思ってます。ありがとうございます。早速なんですけども、はい、快楽亭京師さん、この名前の由来を教えていただきたいんです。あ、まだ話してなかったでしたっけ。実は、そうですね、はい、すいません、はい、初対面ですから。そうですね、はい、あのですね、これ私ね、実は話し家じゃないアマチュアですけど、はい、本当はね、落語だけで食べていければいいんですけど、はい、なかなかそうもいかないので、小学校の先生をしております。あ、そうですか。はい、で教師だから教師という、そういう名前なんですよ。 そのままですね、いや、まあまあそうなんですけどね。、そうですか。でも漢字がすごい。あ、まあそう、そういうことなんですけどね。これね、まあ、ちょっと名前の由来を話すとね、長い話になるんですけど、実は私、立川流、この間お亡くなりになった男子師匠の、そうですか、はい、立川流の C コースというところに入っておりまして、はい、でそのあなたも落語家になれるって本がありましてね、男子師匠が書いた。 そうですか、はい、でそこにですね、立川流の C コース入れば、いずれ、ね、名前をあげるから、落語家の名前あげるから、立川なんとかという、それで、まあ、とにかく会費を払いなさいということで、はい、それを信じて会費を払っていたわけです。なんか危ない話。まあちょっとね、そうなんですよ。はい、でところがですね、ある日ね、その立川流のその企画、立川企画ってところからね、ハガキが来て、いやー、そのね、名前はいずれあげるけど、そしたら落語をやっちゃいけないと。何ですか、それは。どういうことですか。それはですね、そのね、素人なのに立川何がして名前をあげたら、それでもって営業を始めた人がいる。だから落語やっちゃいけない。でもね、せっかくね、名前もらって、残念、落語できないのもね、これ私も落語やりたいですから。そうしたところへですね、私その当時飯田にいたの。飯田にいたんです、はい、で伊柄落語愛好会というね、はい、まあ、男子師匠が居眠り裁判というね、事件があったんですけど、そこに伊柄落語愛好会というところに快楽亭ブラックという師匠がね、はい、お見えになりまして、はい、で、まあ、飲んでる席でそんな話をしたらですね、はい、じゃあね、私があげましょうと、ブラック師匠が。そんな簡単に。そう、簡単に。ええ、で飲んでる席でですね、じゃあ私があげましょうと言って、この箸の袋にですね、箸の袋にこう、教師って書いて、これでどうですか、こんなって渡して、そんな軽いノリで。そう、軽いノリでいただいたんです。あ、そうですか。ちなみにその快楽亭ブラック師匠っていうの、はい、僕は過去に、はい、漫画おいしんぼっていう漫画の中に落語家さんが登場、はい、キャラクターね、はい、はい、ドイツ人物じゃないです。漫画の人とドイツ人物なわけないじゃないですか。違います。はい、ブラック師匠というのはですね、初代がですね、外国人の話し家さんがいたんですよ。で、はい、で初代が明治に行ったんですね、快楽亭ブラックね。あ、そんな昔の方です。あ、そうですか。で、まあ、おいしん坊の方はそれを
そこからどうもつけたらし取ったらしいんですけど、まあ、その後にですね、まあ、漫画の後になるんですけど、はい、その今のブラック師匠がね、はい、真打ちになる時に男子師匠がその名前を使えと、はい、なんでかちょっとね、その師匠はね、はい、ハーフなんですよ。ハーフハーフハーフ、アメリカ人のお父さんと、日本人のお母さんのハーフということで、それでだからもう顔は外人だし、でもだブラック、うん、顔は外人なんです、顔は外人なんですけど英語が一言も喋れないからね、向こうから外国人が来ると逃げるっていうね、そういう方です。ダメじゃないですか。でその方にねいただいたとこういう、はい、そうなんですか。はい、ではそのブラック師匠、男子師匠のエピソードが、そうですね、まあ本当にね、男子師匠が、先週です、報道は23時でしたけど ね、はい、ということは今日は初なのかってことですか ね、男子師匠とはね何回かお会いしていろんな思い出がありますね、はい、そうですか。まあ男子師匠ってねやっぱ難しい方だと、はい、あということを言われててね、本当に難しいんですよ。そうですか。まあ、やっぱりね、こう落語会とかでやる時でもね、やっぱりそれにやっぱ気を使う方ですね、あの方はね。そうですか。もうだからピリピリしてるんです。でも、はい、それなのにそうピリピリしてる方に例えば打ち上げの時とかね、気さくに話をしてくれたり。あ、そうですか。そこの場でこう興が乗ってくると芸をやってくれたりね。そうですね、だから私男子師匠とこんな感じでお酒飲んだりしましたからね、こんな近くで、あんまりおかしなこと言って男子師匠に向かって吹き出しちゃったりなんかしてね、そういうこともありましたけど、そういうことなんですけど、でもその男子師匠で、ね、ある時ですね、はい、まあ、これも伊賀良落語会っていうところであった話なんですけどね、まあ、何回かやった中でね、芝浜というね、男子師匠得意のネタ、はい、もう一番の得意のネタがあってね、はい、これをねやり始めたんですよ、はい、その時にね、いや芝浜だと思ってもうみんなでこうワクワクしてきた、うん、ところがね、ちょっと客席の方でね変な歓声みたいな感じでこう上がっちゃったことがあります。そしたら男子師匠がね、はい、これはねやってらんないねって言ってやめちゃったんですよ芝浜ね。それでまた別の話になったんですけどね、その時はみんながっかりしたわけですよ、うん、でがっかりしたんですけど、そういうところはね、男子師匠だってね、まあ、そこ辞めたもののね、やっぱりみんながっかりしてるの分かってるから、うん、はい、打ち上げの席でもちょっとこうなんかね、こう気まずい感じにはなったんですよ、うん、はい、そうしましたらね、あと夜の会です。そしたら男子師匠がね、まあ、みんなもね、こうちょっとこう気まずい感じって分かるじゃないですか、そしたらね、男子師匠がね、みんなでね、絵しりとりでもやるかって、絵しりとり、絵しりとりでね、何かっていうと、はい、しりとりなんですけど、はい、こんなね、紙に絵で描いて、こう順番にね、絵で描いて、で次の人はそれのしりとりの絵で描いて、喋っちゃいけないから、喋らないで絵で描いて、はい、でそれを やろうって言うんですよ。でまあみんなでね、絵しりとり始めてね、まあ、これがまた大盛り上がりだったんですけど、だってあの男子師匠がですよ、こんな我々と絵しりとりやるなんて思わないぞ。そうですね。混ざって。ね、そう。はい、でその師匠がそのね、男子師匠が、ね、やっぱりこう絵なんか描くと、やっぱり、うまく描けなくてもね、師匠がこうやってね、あ、分かる分かる、うん、分かるよ、分かる分かる、うん、いいね、なんつって、そういうこと言ってくれるから、こっちも嬉しくなっちゃう。まあ本当に男子師匠はね、一つ、本当に嬉しかったのはね、うちの家内が、身重でね、はい、その時に、まあ、落語会行ったんですね。で、まあ、お腹も大きくて、二人で行ったんですけど、そしたら、まだ私子供がいない時だから初めての子供が、だから男子師匠がね、最後こう握手こうみんなでこうね行列作って握手したんですよ。その時ね、はい、の家内の様子見てね、しっかり手握ってね、こうね、子供はね絶対産まなきゃダメだからね、うん、絶対産んでねってこうやってね、しっかりこうやって話してくれたんですね。ほいでね、まあそうで、そのまあ会が跳ねて帰ろうとしたらね、こう男子師匠こう階段上がっていくと、そこが楽屋、そしたらその楽屋上がっていくこの階段の途中でね、こっち見てね、そしてね、こう手ぬぐいをね、はい、この手ぬぐい、そうです、これ、うん、これをね、はいはい、階段の上からポーンと放ってくる。かっこいい。かっこいいでしょ。かっこいいですね。でこの手ぬぐいはどういう手ぬぐいかっていうと、ちょうどその時は富久って話やってね、うん、はい、これが富札を表すわけですよ。富札ってこれ富札が当たったってんで、これでね、こうやってこう、もうね、汗かいて、散々こうね、拭いたら、これをね、ポーンと投げた。かっこ
かっこいいですね。ねでこうあのこうやって腕組みしながらね、うん、こっち見てねニコッと笑ってこう楽屋行ったとかね。なかなかねあのやっぱりあのダンディーなねところのある師匠でしたね本当に。素敵なエピソードですね、はいはい、ありがとうございました、最後の話題なんですけども、はいはいはい、京師さんは松代で、はい落語の活動をなさっている。あはいはいはい、お聞きしました、はい、やらせていただいてます、はい、どんな活動なんでしょうか。あのですねあの、まあ、そもそも私、はい、あの松代小学校赴任をしまして、はいはいはい3年前までいたんですけれどもね、はい、あのいやこれも沿岸強地松代は。そうなんです、ね、昔からね時代劇が好きでね、はい、松代へ赴任した時も嬉しくて、はい、なんだってこの瓦屋根のこのちょっとね、もうね、はい、塀のところにカーッと、はい、あの屋根をねどれぐらい私上走りたかったかとかね忍者になりたかったんですか。そうそうそう、もうそれぐらいねもう嬉しかったですね。大体私 ね、 あのね歴史が、まあ、専門なんですよね。歴史が専門です。勉強も日本の歴史。それで私卒論あれですもん。大学の卒論、恩田木ですよ私。あ、そうなんですか。恩田木の反省改革です私。あ、そうですか。で、まあ、まさかね。そうそうそう。まさか私ね、松代赴任すると思わなかった。で、その松代で、その私小学校で落語クラブというのを作りました。はい、で、私あの行く先々で落語クラブってクラブ活動でやってるんですよ。で子供たちにこうね、はい、落語を教えたりなんかしてやってるんですけどね、はい、そしたらそのまあ私があの、まあ、松代を去って、はい、まあその前にあのピヨピヨ寄せっての1回やってですね、これはあの、はい、文化ホールの、まあ、自主授業として1回やって あ、はい、あのまあ記念のね、はい、あの年にやったんですけど、はい、まあその時にねあのまあこれ一回こっきりでやったと思ったんですけどね、なかなかあの好評でね、であの落語クラブの子や、はい、それから飯田でちょっと関わったようなその落語やってる子とかね、みんなこう集めてやったんですよ。で子供たちの寄せってものやったらね、これがなかなかねあの好評だったんですね。それでまあ、あの私、はい、それをまあ最後にあの松代をこう去ったわけですけども。はい、そうしましたところがね、そのやっぱりピヨピヨ寄せまたやってほしいという要望もあった、まあ、ところがね、やっぱり ね、 そのねあの母体がないから、その落語やる母体が、あそうですね、もう、はい、もうこっちに真っ白ないでしょ、はい、そしたらね、卒業した子でやっぱり落語をもっと続けたいって子がいるんですよ、はい、もう学校卒業した子ね、それから今度当時はまだ3年生で本当はクラブって4年になんなきゃ入れない。あそうですか、うん、はい、だからその3年生だって4年になったら入ろうと思っていたのに先生いなくなっちゃったという子もいて、はい、ぜひそのね落語を教えてほしいと、はい、うん、そこでねあの、まあ、落語塾という形でね、あ月謝は取らないですよ、月謝は取らないですけどす落語塾という形でもってあの月に一遍あの、まあ、公民館とかねそういうところをお借りして、でその落語のを子供たちに教えてるんです。それは客お客さんが入っているというわけではない。あそれはお客さんはいなくてですね、子供たちとそれからまあ保護者の方とね、はい、身内の方だけということ で松に楽しい館と書いて小学館、松代の松に楽しい館ね、響きといい感じといい、素晴らしいですね、そういう小学館というのを作りましてね、はい、まあ、子供たち一生懸命やってますよ。そうですか。またそう子どもたちの落語を聞く機会っていうのもまた近々、はい、あります。あの3月にはですね、またあのひな祭り寄せというのをやりますんで、そうですね、落語やったりね、それからこの大喜利やったりとか、はい、あ、そうですか、そういうこともやりますのでね、はい、ぜひあの見に来ていただきたいと思います ね、 そうですね、はい、3月になれば松代は、はい、ひな祭りをまた、そうですね、はいはい、やっていますので、はい、ぜひ、松代に ひな祭り、そして、はい、子どもたちの落語の寄せをぜひ、来ていただければと思います、はい、本日はあと、あそうですか、すいません、ちょっと最後に、はいはい、練習時間、よしさんが、はい、練習時間、練習ね、そう私の稽古する、そうそうそう、あ稽古すごい お忙しいな、職場の行き帰りの車の中、車の中、私浅川に住んでるんですけどね、なんか車の中で浅川なんですよ、そうですか、住んでるとか浅川、で車の中で練習するの、これが一番やっぱりねあのいいですよ、こうやって運転しながらね結構集中できるんで、 CD
いやでも CG もう覚えたやつをこうやって、はい、あ覚えたやつを、はいはい、あそうですか、はい、まあでもね、あの松代へ通ってた時はね、通勤時間長かったからいっぱい練習できたんですよ ね今近くなっちゃったんで、最近ちょっと稽古がおろそかになって思いますそうですか、はい、ありがとうございます、はい、本日のしゃべくり松代は、パーソナリティ福井、そしてゲストは快楽亭教師でございました。はい、ありがとうございました。どうもありがとうございました。このあと、次週の予告、そして教師さんの落語が、落語があるの、あるの、あるの、これから ぜひ、あ、すいません、はい、ぜひ、あ、すいません、はい、急なお願いで申し訳ないんですけども、はい、よろしくお願いします。チャンネルはそのままでお待ちください。はい、すいません、ありがとうございます。来週のしゃべくりますよ、はい、その前に今面白かったです ね、 面白いね、落語より面白い、あ、そういうこと言っちゃいけないね、この後また落語を聞けるってことなんですけど、はい、またますます楽しいです ね、 そうですね、今なんかね、うん、本当に先生のお話、落語みたく面白かったですよね、面白い、そちらの方でもう声出せないに一生懸命笑ってましたようわーもう面白かったですよ一番、ま、今までで一番面白い、そうだ ね、 ね、ぜひまたこれで本番を聞かせて、ね、本番まだいいです、ね、しゃべくりましろじゃなくて、はい、落語を聞けるとまた羨ましい、いいですね、楽しいですね、はい、またあの見た、あ、また期待していいですよね、はい、すいません、ところで来週来週はね、パーソナリティは三田さん、いや、パーソナリティはね、うん、こちらになります、ね、あ、倉谷正代さん、はい、あ、わかりました、そういう形で来週はやります。中身的にはどうですか。中身的にはね、こういう形ですね、はい、あ、紙芝居、紙芝居なんです、はい、これはまたね、あの素晴らしい紙芝居の、ね、絵を描いていただいて、フクロウおばさん、はい、例の、そうなんです、有名な、有名な中澤さん、そうです、あ、はい、この方に出てきていただいて、どんな話をしてる、まあ、ここに書いてある通りフクロウ話、ええ、あ、まあね、制作秘話、いや、まあ、全体的なことをお話し聞ければなと思っていますので、はい、そうですか、はい、ぜひまたそちらまたね、来週も楽しみですね、はい、ということで準備よろしいでしょうか。この準備もいいそうなので、はい、ね、来週の予告はこのぐらいにしましてですね、はい、本番、落語を聞いてみたいと思いますが、よろしくお願いします。よろしくお願いします。というようなわけでございましてね、今日はここで落語をやらせていただけるというね、ことなんでございますけど、私あの先ほどもね、番組の中で申しましたけどね、松代小学校へ
で先生はしておりましてね、その時にちょうど6年生を教えてた時に風林火山というね、大河ドラマやってたんです。そうすると子どもたちもやっぱり歴史に興味を持つもんですからね、いろんなことを聞いてくるんですよ、ね。先生武田信玄公とか上杉謙信公とか出てくるけど公って何って言うからね、ああ公ってのはね偉い人とか尊敬する人に、公ってつけるんだよ。ああそう、それじゃあやっぱり先生のことは先公でいいんだ。いや、ダメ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 、そんな先生のことはもっと丁寧に言いなさい。うん、分かった、お線香って、ふざけんな。まあそういうことがあったりなんかしましてですね、いろんなことがあったわけでございますけれどもね、まあ子供というのはね実に面白いもんでございましてね、だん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 知恵がついてきたりなんかするとね、これ落語の方にもそういう子が出てきたりなんかするわけでございますけれどもね。おい金坊、何やってんだんなところで、ダメじゃねえか、そうやってその火鉢なんかいじっちゃ、子供がな、そんな火いじるってえとな、寝しょんべんするから、いじっちゃいけねえぞ。うん、だけどさ、お父っつぁんがさ、ね、お茶飲もうと思った時にお湯がねえといけねえと思ってさ、いいんだよ、お湯の心配なんざ、やめない。だけどさ、お父っつぁん、タバコ吸おうと思った時、火種がねえといけねえと思ってさ、火種の心配なんぞいらねえんだよ、いいからさ、じゃあさ、お父っつぁんさ、肩を揉みしましょうか。肩なんて揉まなくたっていいんだよ、お父っつぁん肩凝ってないんだから。でもさ、なんか親孝行がしたいんだよ、親孝行ね、なんかさしとくれ。言ってんで、子供なんてのはな、元気に外で遊んでくれ、それが親孝行なん。元気に外で遊んでくれ、それが親孝行なん。そうだ、遊んでこい、そう、じゃあ遊んでくる、遊んでくるからさ、遊びに行きいいようにしてくんねえかな。なんだその遊びに行きいいようにってな、血の巡りが悪いな。何を言っちゃうんだ、なんだよ、もらいてんだよ。なんでもらいてって何もらいてんだよ。子供が親にもらいてったらさ、決まってんじゃねえかよ。まさか首をくれとは言わねえよ。誰めえだ、誰がおめえに首なんぞやるかい。何がもらいてんだよ。じゃあ、言うけどさ、親がもらいてん。何を？はっきり言え、わからねえから。はっきり言っていいかい。はっきり言っていいよ。じゃあはっきり言うけどさ、お小遣いもらいてんだ、お小遣いもらいてんだ、お小遣い。うるせえ子にしちゃった。はっきりやったな、おめえにはやったじゃねえか、小遣い。何の使っちゃったわけねえんだよ、ねえ。いいじゃねえかね、何もなしでさ遊び行きゃいい、ねえ、だってさ、ねえ、だってみんなで駄菓子屋行ってなんか買おうって言った時いいんだよ、そんな値はあれ、ダメだ、やらねえ。んなこと言わないでさあね、じゃあこういうことにしてくれよ、ね、お小遣い前借りってことにしてくれよ。前借り？なんじゃあお前どうすんだよ、明日どうすんだ、明日はさ、いいんだよ、明日はさ、明後日の分前借りするからさ。じゃあ明後日どうすんだよ、やな明後日の分前借りするからさ。じゃあやな明後日どうすんだよ、やな明後日の分前借りするからさ。じゃあやなやなあさってどうすんだよ。お父っつぁん間抜けだから、そうやってやなやな言ってるうちに分かんなくなっちゃうだろうと思ってさ、この野郎、やらねえよ、ダメだよ。あ、そう、分かった、じゃあいいよ、ね、あたいにはね、お小遣いくれる人がいるんだよ、おっかさんにね、お小遣いもらっちゃう。何言ってやんの、おっかさんにはね、って釘刺したんだ、だからやらねえことになってんだ。あ、そう、そう、じゃあいいんだよ、いいって何、おめえは歓迎がいいんだよ、お父っつぁんね、あれだね、あたいにおっかさんがお小遣いをくれないとね、そうやって言ったるからくれないと思ってんだよ、まあお父っつぁん、考えが甘い。おっかさんにはね、こないだお父っつぁんの留守におっかさんを訪ねてよそのおじさんが来たよって話をお父っつぁんにしちゃうよって言った、あ、それだけは言わないでってんでね、おっかさんがね、あたいにお小遣いくれることになってんだよ、じゃあ遊び行ってこい。ちょっと待て、何を今め、なんつった、お父っつぁんのいない時によそのおじさんがおっかさん訪ねてきた、なんだその話は、話、あたい今そんなこと言っちゃった、あー、お父っつぁん今のは聞かなかったこと、何が聞かなかったこと、冗談じゃねえ、なんだお父っつぁんはな、そういうこと知らなくちゃいけねえんだ、このうちの長だから、話してみる、やだな、話したくなかったりさ、話してみろ、じゃあな、話すからさ、お小遣いをくれよ。なんだよ、なんでお前に小遣いやんなきゃ、だって話したくないんだもん、ねえ。
あたいだってさ、平和な家庭に波風立てたくないしさ。おめえそういうこと言うから余計気になるんじゃねえかよ。話せ。じゃあお小遣いおくれ。いや分かったよ。じゃあおめえ小遣いやるから話せ。お小遣いおくれ。だからおめえが話したらやるから。お父っつぁんは寄席に行ったことありますか？なんだよ、お父っつぁん寄席好きだよ。落語聞いたり講釈聞いたり、もう寄席です大好きだからしょっちゅう行ってる、うん、ああいうところではお足を払ってからお話を聞きますか？それともお話を聞いてからお足を払いますか？変なこと言や、お足払ってからお話聞くんだよ。そうだよね、それが常識ってもんだよね。お父っつぁん常識って漢字で書ける？うるせえことしろ。何言って、分かったよ、じゃあやるから手出せ。お父っつぁんありがとう。あ、一銭、あ、一銭、あ、話します、うん、そのね、その お医者さんがね、来たの。お父っつぁんがほら、横浜に仕事に行った時があったろ。あったあった、あの時か。そうそうそう、そのおじさんね、辺りをはばかるようにしてね、そーっと来たんだよ。それでね、ごめんください、ごめんください、そしたらおっかさんがね、ね、中から出てきた。その時ね、あたいそのおじさんのなり見てびっくりしちゃったよ。またキザななりをしてるんだよ。あのね、白いパリッとした上着を着てね、それからね、世間をはばかるんだろうね、あの色のついた眼鏡がなんかしちゃってさ、これからイギリスの紳士がついてるあのほらステッキなんかついちゃって、まあステッキ、何を言ってんの、くだらねえこと言ってんじゃねえの。それでどうした？そう、おっかさんがさ、もう泳ぐようにして出てきてね、まあいいところに来てくれたわね、今うちのかぼちゃ野郎は留守なのよって、そういうこと言う。お父っつぁん、かぼちゃ野郎だってさ、お父っつぁんかぼちゃじゃないよね、どっちかっていうとじゃがいもだ。何を言ってんの、でどうした？それでおっかさんがそのおじさんの手をぐっと握るとね、打ち上げちゃったんだよ。打ち上げちゃったのか。で、どうした？一銭はここまでとなります。ここから先は二銭頂戴いたします。何を言って、なんでそこで値上がりするんだ。だってさ、あたいだってここから先は話したくないんだもんね。お父っつぁんだってここまでだったらさ、あとなんとか我慢できるだろう。ね、ね、二銭じゃあ遊び行ってこい。ちょっと待って、二銭払う。ほらほらほら、それで続き話す、うん、そしたらね、二人で仲良く手をつないで奥の部屋へ入っていった。奥の部屋へね、それで、まあ奥の部屋ってほどさ、うちは部屋数は多くないけどさね、奥の一番さ、しけっぽいような部屋へ入ってね、そしたらね、おっかさんがね、そこでいやほら、布団を敷き始めたんだよ。布団？座布団か。座布団だったら驚きゃしないよ。寝具、寝る布団だよ。でお母さん、その布団を敷くとね、その布団のところにさ、こんななって横っつわりになっちゃって、こんななって、電車に敷かれたチンコロみたいになっちゃってさ、で、ねえ早くなんてこと言うんだよ。そんなこと言うのかおい。でどうした？そしたらさ、あのね、お母さんとあれ目合っちゃったんだよ。おっかさん驚いたね。あら、金ちゃん、どうしてそんなところにいるの？遊びに行ってらっしゃいってんで、あたいに五千くれたんだよ。で、五千もらってあたい遊び行っちゃった。バカ野郎、ダメじゃねえか、遊び行っちゃ。どうして遊び行って。お父っつぁん、あたいが素直に遊び行ったと思うかい？あたいはお父っつぁんの味方だよ。遊び行くふりしてさ、ぐるっと回ってね、それで戻ってきたんだよ。そしたらさっきまで開いた障子がね、ぴったり閉まっちゃう。あたいだって気になるからさ、聞き耳立てて聞いたら、中からおっかさんの声で、あーとか、いーとか、うーとか、えーとか、おーとか、あいうえおじゃねえかんなもの。で、どうしたってね、あたいね、気になるからさ、勇気を振り絞ってその障子をそっと開けたんだい。開けたのか。お父っつぁん、この障子開けたい？開けたいよ、早く開けろ。この障子開けるのに3銭かかります。どうしてそこで寝やがる。だってこれ勇気がいったんだよね。3銭3銭
ちょっと待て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 、分かったよ分かった、三千三千、よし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 、あっ、で、さ、障子開けろそれ、え、早くさっと開けろ、うん、で、その障子開けた、そしたらね、おっかさんとね、上からそのおじさんが、なんで泣くんだよお前は、泣くだ、泣かずに喋れ、泣かずに、泣かずに喋れよ、なんで五千くれ、冗談じゃねえだろ、泣くだ、泣かずに喋れ、泣かずに喋れ、泣かずに、あのね、そのおじさん、見たことある人、見たことあるやろ、どこの、どいつ、町内の人、町内の人、誰だ、その野郎、横町のあんまさんがね、おっかさんの肩もんでたの、お父さんありがとう、おお、この野郎、ちべや、おお、なんだって、おめえがそこで泣く必要が、だってさ、おっかさんがさ、あんまさん呼ぶほど疲れてるかと思うと、かわいそうで、かわいそうで、何を言っちゃったって。野郎だな、え、わ、あんまんなら、まあ、鼻から言うがいいじゃねえかい、なんだい、え、何見て驚いた、え、白いパリッとした上着を着て白衣じゃねえか、そんなものは、え、うん、色ついた眼鏡してるよ、ステッキついて、どうして杖と言わねえかな、あいつは、え、仲良く二人で手をつないで、手を引いてと言えばいいだろ、悪い野郎だな、お前さんどうしたんだい、え、何怒ってる、え、おめえの留守にな、あの、金棒にね、銭取られちゃったんだよ。金取られたの？どうして？おめえ、その話、否定か？聞きたいよ。じゃあ、五銭出せ。冗談言っちゃいけない。真田小僧の中ほどでございました。松代はあなたの街、しゃべくり松代、また見てねー。